リバプールのコンプ100ゴール記念だそうで、遠藤がいい位置に配置される。フォワード5人がそれぞれ10ゴール以上決めてる。フォワード陣で50ゴール以上決めてるのか。いいね。リーグはまだ26試合を消化しただけ。夢のようだ。まだ足りねえ。日曜日の試合は5ゴール決めるんだ。ジョー・ゴメスがいない。ヨーロッパ屈指の攻撃力だ。この今季公式戦100ゴールは5大リーグのチームの中で最速だ。めちゃくちゃ怪我人が出てるのにこれはすごい。俺たちは何としてもタイトルを取らなきゃならない。今シーズンは勢いのあるシーズンだ。あと残り約20試合で50ゴールいける。サッカーの神様がクロップのラストシーズンを涙で終わらせるはずがない。ヌニェスが本来のゴール期待値に沿った点を取れればシーズン最多得点を更新できる。このクラブを応援できることが本当に幸せだ。今シーズンの一瞬一瞬が大好きで、終わってほしくないよ。このチームを誇りに思う。